どうしたのマミちゃん。あれ、なんか焦ってる？いや、マミちゃんが次回予告に出るなんて聞いてなかったから。もしかして次のお話で何が起きるのかも知らない？知らないです。ヒントはね、すっぽんとお泊まりだよ。すっぽんぽんでお泊まり？カズくんって本当面白いね。さて、次回のカノカリは？やると彼女、あ、カズくん鼻血、童貞って草。